私のいいところってどこだと思う？セクシーなところとか元気なところとかいろいろあるじゃん。 B 君的にはどこが一番なの？秘密ってどういうこと？ B 君は担当アイドルに隠し事するような人なの？それって正直なくない？それとも、もしかして私にも言えないような秘密を持ってる人ってこと？ B 君、自白するなら今だよ、今！こーら、リカ、何プロデューサー困らせてんの？あ、お姉ちゃん。違うよ、困らせてなんかないよ。 B 君、困ってないよね。って言ってるじゃん。お姉ちゃん勝手に決めつけるの良くないよ。はいはい、プロデューサー、リコに付き合ってくれてありがとね。なんかムカつく。私は分かってますよみたいな、そういう言い方、ブーブー。そんなことより、あんたこんなところでどうしたの？レッスンは？ボーカルレッスンはさっき終わったよ。ダンスレッスンはレッスンルームが空いてなかったから B 君とお茶してたの。そうなんだ。レッスンはどう？ちゃんと上達してるの？次のライブまで日がないんだからちゃんとやらなきゃ。私的にはこんなレッスン軽い軽いって感じ。またそうやって調子に乗ってると痛い目見るんだから、ちゃんと真面目にやりな。分かった？分かってるよ。もうお姉ちゃんっていっつもこうして小言ばっかりなんだよ。私はあんたのことを思って言ってるのに。だから分かってるってば。ブーブー。プロデューサー、こんな手のかかる子でごめんね。っていうか毎日毎日レッスンばっかりだし、お買い物行きたい、遊び行きたいよ。あんたまたそんなこと言って。ご注文のコーヒーとオレンジジュースです。あら、ミカちゃん、お疲れ様です。ナナちゃん、おつ。あれ、今日はカフェの手伝い？そうなんです。お仕事もレッスンもないときはなるべくカフェのお手伝いをしてるんですよ。へえ、ナナちゃんって元気だね。そうです。なんだってナナは現役 JK ですから。キュピーン。ほーら、リカ、ナナちゃんを見習いなよ。あんたみたいにお買い物行きたいとか言わないで、ちゃんと真面目に頑張ってるんだよ。ふい。それは別でしょ。ナナちゃんだってお買い物とか行ったり遊んだりしてるに決まってるじゃん。なんですかこの流れ。確かにナナもお買い物行ったり遊んだりたまにはしますけど。私だって真面目にレッスンしたんだから遊びに行ったりしたってよくない？あんたはライブステージが控えてるんだから、まずはそっちに集中しなさいって。レッスン頑張ったって本番で頑張らなきゃ意味ないんだから。こんなに頑張ってるのに、なんかご褒美くれなきゃやだ。もうライブを成功させたら買い物でもカラオケでも何でも連れてってあげるから。本当？ってことでいいかな、プロデューサー。やったー、さすが P 君、話がわかる。はあ、なんでこういうことになっちゃったのかな。なんかごめんね、プロデューサー。
でレッスンするぞ。お姉ちゃん、早くレッスンスタジオ行こう。リン君、特訓の成果楽しみにしててね。モデル出身組だからそのつながりでね。私はロリータ系の雑誌で読モをしていたんです。ミカさんはギャル系の雑誌でしたから、この事務所に来てから知り合ったんですけどね。へえ、そうなんだ。リーカ、わかった。いろんな人がお仕事頑張ってるんだから、あんたもデートなんて浮かれてないで頑張りな。はいはい、言い訳しないの。デート、リーク、プロデューサーさん。ああ、ごめんごめん、こっちの話。そうか。あ、あんちゃん、私そろそろ門限だから帰らなきゃ。
ステージの上ではなんとかなるっしょ。なんとかするよ。リカちゃん、サポートするから今日はセンター頑張ってね。ありがとう。カレンちゃんもお姉ちゃんと友達なの？ギャルつながり的な？たまに一緒に渋谷行ったりとかする感じだよね。いいな。っていうかお姉ちゃんだけ遊びに行くのずるい。私も連れてってよ。わかったわかった。今日のステージがうまくいったら渋谷でも何でも行こうね。うん、頑張るぞ。おはようございます。今日はステージを見学させていただきますね。よろしくなんだから。ところでプロデューサーさんは？ああ、ステージの方に行ってるみたいだよ。リカ、そろそろスタンバイしな。はい。じゃあみんな元気に超セクシーにステージを盛り上げようね。だったんじゃない？お客さんも喜んでたみたいだし。いや、皆さん若いですね。結構ハードなダンスだった気がするんですけど。ナナちゃんヘロヘロだね。ナナちゃん、カレンより体力なかったんだ。欲しいって。本当ですか？本当だけど。それじゃあ私との予定は？まあプロデューサーがいないんじゃ仕方ないでしょ。今日は諦めて別の日にする？私も別に大丈夫。ちょうど服でも買いに行こうかなって思ってたし。ナナちゃんは？大丈夫です。まだまだ元気。ナナ行きます。みんな付き合ってくれてありがとね。じゃあ演奏してみんなで遊びに行こっか。やった。渋谷行ってお洋服見てご飯食べて、あとみんなでプリカラ。よーし、いっぱい楽しんじゃうぞ。